皆さんこんにちは。オーストラリアシドニーからお届けしています。こちらは、順調にワクチン接種も進められていて、予定では年内には国境が開くかなという、国際線の飛行機も飛ぶ準備を進めています。いよいよ来年には、日本の皆さんもオーストラリアシドニーに来ることができるかもしれません。そこで今日はシドニーの今新しい人気地区バランガルーを紹介していきたいと思います。場所は市内の西側ハーバーブリッジとダーリングハーバーの間にあります。5キロ以上の遊歩道ができています。こうしてシドニー湾の景色を眺めながらウォーキング楽しむことができるんです。それでは、正面に新しいホテルクラウンタワー、パースにもありましたが、ここはシドニー、去年、ホテルがオープンしました。下から見上げると壮大です。何の形に見えますか？私はロケットかな。ちなみにシドニーでは最も高いホテルだそうです。高さ275メートル、75階建て、すごいですよね。客室で349部屋あるそうです。こうして見上げると今から宇宙に飛んでいきそうな気がします。クラウンといえばカジノがあるホテルなんですけれども、営業はまだ始まっていないです。この辺りバランガルーからはサンセットがすごく綺麗に見えるんです。ここは夕日を見ながらのウォーキングのおすすめ場所です。ホテルの正面玄関車寄せは海と反対側にあって、このドアからもロビーに入ることができます。それではサンセットご覧ください。オレンジ色になって綺麗ですよね。部屋からの景色はかなり良さそうです。コロナが落ち着いたらクラウンタワーズいかがですか？宿泊をしなくてもレストランがとてもユニークで、寿司、懐石料理、広東料理、麺類、ややアジアスタイルのお店が入っています。クラウンタワーズはバイキングがかなりレベルが高いそうです。お値段もハードルが高そうですね。いつか行ければいいな。この辺りはお散歩するだけでも十分楽しいところです。外見てください。船が行き交ってますね。これはフェリーです。ここからオリンピックパークまで、その後パラマッタという古い町まで走るリバーボートです。ということで、クラウンの中でも一番お財布に優しいレストラン、こちらがヌードル88、麺類のお店です。今3時回ったところで、ちょうど誰もお客さんがいなかったので、はい、カメラで中の様子を撮影します。お料理は上海、香港、シンガポール、タイ、インドネシアのものがメニューにあります。お店の中は赤とゴールドの色を使ってとてもゴージャスな雰囲気です。スーパーバイザーのサリーさんのおすすめのタイスパイシーヌードルスープを頼みます。わあ、なんてボリューム。これは美味しいに決まってますね。麺はライスヌードル、スネークビーン、スプリングオニオン、コリアンダー、もやし、ピーナッツ、そして、揚げたワンタン、チリ、ライム、キングエビが入っています。
ヌードル88は3階にあります。オープンは12時から夜は9時まで、月曜から日曜まで毎日空いてます。ただ時間変わることもあるので、ホームページをチェックしておいてください。ロビーからは螺旋階段で3階まで上がってくることもできます。この螺旋階段、床は大理石でキラキラして本当にゴージャスですよね。5階に上がってくると、ここにこのホテル自慢のインフィニティプールがあります。プールは宿泊客専用なので、中には入れないんですけれど、ここからもよく見えます。プールからサンセットが見えて最高のロケーションです。テニスコートやジム、スパもあるらしいですよ。タワーの上層部は分譲マンションになっていて、ほぼ売れてしまっているそうです。オーストラリアのセレブが住んでるんでしょうね。朝食、ランチ、夕食バイキングのお店エピキュリアンは5階にあります。平日のランチで88ドル、まあまあですね。母の日に連れてきてもらいましょう。なんとなく雰囲気がロケットの中にいるように感じます。皆さんどうですか？では階段で3階に降りていきます。こちらはティーハウス、ラウンジバーです。中国風の内装とインテリアが可愛いです。鳥の巣をイメージしたこの中はプライベートスペースになっています。テラス席に行くとシドニー湾が見えるんですよ。束の間のゴージャスな気分を味わえました。それでは家に帰ります。バランガルーにはまだまだカジュアルなお店もたくさんあるんです。また今度紹介しますね。それでは明日も良い日でありますように。 See you!